キツネ1号さんや、あどうもキツネ2号さん、イルカをプレゼントしました。イルカだっす。キツネ3号さん、イヤーブ。前が何も見えないんだが、前が全然見えないんだが。キツネ4号さん、初見です。初見さん、いらっしゃい。どこにあったかな。キツネ1号さん、悲しみのランチするの。キツネ2号さん、冷夏だよ。キツネ4号さん、最近微妙にカッコつけてるのが鼻につく。チンで。別にカッコつけてませんがな、別に。っていうか、カッコつけたっていいですがな、別に。カッコいいんだから、僕。まあ、どちらかというと僕はカッコいいよりも可愛いけども。ね、僕はフワッチイチ可愛いけどもよ。可愛いのは仕方がないわよ。可愛いんだから。ね、もうその時点で。狐二号さん、宮迫です。あれが宮迫やね。大阪電子専門学校。もう中に株式会社中西武道具店の狐四号さんの方止めて宮迫です。桃っていう店を発見した。なんだあの桃っていう店は。雑貨屋みたいな桃っていう店を発見した。キツネ1号さん、かわいいとか自分で言うとかわらわらわら。ふわっち界ナンバーワンのかわいさを誇るからね、僕は。キツネ3号さん、怪しい店ありそう。何の店なんやろ、あれ。営業中って書いてある。占い、あ、占いって書いてあるわ。占いももだってやって。占いって。キツネ4号さん、鏡をプレゼントしました。プレゼントされてないし。宝くじ売り場どこにあるのよ、これ。四天王寺側にはないよな、どう考えてもな。天王寺の方行くとここでも混んでるしな。森の宮。キツネ1号さん、かわいいなら顔見せて。キツネ2号さん、イルカをプレゼントしました。イルカです。キツネちゃんさん、イルカをプレゼントしました。イルカです。何、またコラボ、ドキドキコラボってまだやってんの。もやってないんでしょ、ドキドキコラボ。キツネ1号さん、声でかいだけ。わら、なんか知らんけど100ポイントもらったけど、100ポイントもらいましたよ、抽選のやつ。100ポイント結局100ポイントだけでしょ、もらえんの。2枠もしたのにさ、2枠もやったんだけど僕。キツネ4号さん、ドキドキコラボでアイテム来たとのお礼キモかった。キツネ3号さん、ドキドキコラボ終わった。ちょっとドキドキコラボの時あれでしょ、あの中堅配信者みたいな語り口調になってたでしょ。僕悔しかっただろ、君たち。だってドキドキコラボなんか、あんなアイテム投げな、ソニアがみんなアイテム投げるじゃない。抽選で花火もらえたんでしょ、 何人かは知らないけど。キツネ3号さん、見てない。見てないの。あのキツネ枠じゃないからね、名前も出るわけですよ、アイテムくれる人の、リスナーさんのね。あ、だからあのリスナーさんの名前も呼びながらね、アイテム、ね、キツネ4号さん、 YouTube 残ってるよ、キモかった。YouTube 残ってるよって、残ってるよね。残してるんだもん。YouTube 別に他の配信者は YouTube 人が他の人が結局いつものメンバーだった、上げてるのかもしれないけど、僕の YouTube は自分で上げてるからね。厳選もせずに配信者です、全部残ったやつ全部上げて、手当たり次第で上げてるだけやからね。さっきのだから、あの悲しみのランチ、もしかしたらあのバンかもしれんな、あれ。店内 BGM でバンかもしれない。ここ宝くじ売り場あるかな、ここ。ねえな。このライフないな。ないな。この若奥さん、やらしいから出してる。この若奥さん、やらしいから出してるぞ。この若奥さん、やらしいから出してるぞ。
ぱい見えそう、あ、おっぱい見えそうやった今この左手のこの若奥さん、おっぱい見えそうやった。ペチャパイのおっぱい、この左手のこの若奥さん、おっぱい見えそうやった。あの短パンの車椅子を知る若奥さん、おっぱい見えそうやったぞ。どこにあるの？え、どこにある？ここまで来たらもう思いつかないんだが。ちょっと、あ、難波の駅の方行けばよかったかな。しくってるなこれ。なんかすっごい遠回りしてるだけのような気がするんだが。大黒町経由でないな。あの辺にレイカおったのにな。ついこの間まで、つい先月まであの辺にレイカいたのにな。キツネ4号さん爆笑。レイカとの熱いブチュディープキスを何度も何度もしたのにな。女ってあれよね、そういうのはすぐ冷めるというかね、なんともあいつらは体をね売ることとかね、そういう行為をねなんとも思ってないんだよ女という生き物は。わかる、男は金払ってやるけどもね、金を払ってるのになんかこう愛を伝えようと必死じゃない。狐五号さん初見ね、僕たち男性人はね、愛を伝える手段としてキスをしたりセックスをしたりするのにね、そこに必死命をかけてるのにね、女どもたちはねそれをお金で売ってよね、感情の一つもないのよそこに。恐ろしくないですか。初見さんいらっしゃい、うん、女っていう生き物は怖いよね。恐ろしい。キツネ五号さん確かに WW。 男は金払てんのに、金払てんのに、金使うてんのによ、ね、え一生懸命こう自分の思いを愛を伝えようと必死になってね、金使ってね、ほんなんか金もらってんのにね、そんな感情のかけらもみじんもないからねあいつらはみたいな、もらっちゃった、お小遣いもらっちゃったみたいなチップもらっちゃったみたいな、うん1万円でまた開くからねあいつら、5000円はさすがにみたいな、でも1万円だまた開くからね、5000円と1万円の差って何みたいな、たった5000円しか差ないやん、でも5000円しか、5000円でやらせてって言ったら5000円ってってめっちゃ引いて言うくせに、キツネ五号さん仲良くしたいってプレゼントあげたって言っても何も感じないしな WWW ぐらいだったら、まあまあ1でもいっかぐらいだね。1万2万だったら別にやらすくせにね、1万と5000円の差、5000円だったら絶対やらさ、5000円ってアホかみたいな、その言い方、たった5000円しか差ないやん1万円と5000円と。仲良くしたいってプレゼントあげたって言っても何も感じない。そうそう、そんなもんでね、あいつら響かないからね、何も響かないからねあいつらは。もらったものは換金できると思っとるから、20万円のカバン買ってもらったって言ったら20万円もらったつもりでおるからな、アホやからあいつら。20万円のカバンもらってもね、君が換金した時点でもうそのカバンは10万円以下だから、1万円ごめん10万円運命の分かれ道、1万円ごめん10万円運命の分かれ道ね、もうそんなもんね、換金するときにはもう半値以下なんだから、買った値段の半値以下なんだから、通天閣見てる左手に。これ宝くじ売り場どこにあんのこの辺って。え、どこにあった、デンデンタウンの中に宝くじ売り場見たことないんだけど。大黒町ないな。難波の駅の方行かんと、もしかしてないのこれ。めんどくさいんだけどあそこ行くの。高島屋のあの辺とかも。キツネ2号さん宝くじ売り場何時まで。キツネ5号さんサマージャンボ買うの金曜日までやで。あ、そう、サマージャンボも買ったよ。キツネ5号さん18時じゃねえ W。 うん、
うん、あのロト6はね、売り場によっちゃ6時で終わるところもあるけど、あの実際不正期、東大阪の近鉄不正期では6時半回っても買えたことがあるから、7時まで買えたんちゃうかな、あれ下手したら。まあ売り場によって違うんだけど、6時閉まるところもあるんだけどね、実際正味、うん、この辺宝くじ売り場はすっごいありそうで全然ないのよね、恵比寿東すごい固まっとるよな、うん、レイカがバイトしてたカフェがそのこの近所にあって、キツネ2号山頂のキャリーオーバー分はもう終了してるよ。嘘、終了してる、いつも帰るよロト6、6時回っても6時半ぐらいまでは、売り場によって違うけど、うどんこうちゃんやって、あそこにうどんこうちゃんってあって、パーマ池本美容室、そのお隣はハーネス。キツネ5号さん20時までらしい。 W8 時はないわ、8時はないわ、絶対ないよ8時は。8時だったら抽選終わってるでしょうよ、わかんないけど。暑いわ、調節できんのかな。キツネ5号さんロト6の販売時間、店舗先頭宝くじ売り場のロト6販売時間は、ロト6の販売時間、店舗先頭宝くじ売り場のロト6販売時間は、販売時間は1年中原則毎日午前8時から午後8時までとなります。8時まで買えるのマジで。まあ実は僕はあのみずほ銀行のネットバンキングやってるからネットで買えるんだけどね、一応紙残したいから買いに行ってるけど、実は外買いに行かなくても買えるんだけどね、うん、いや買ったことすら忘れてしまうからネットで買うと。もう最近 JRA もね、朝食この間もね、新潟全レース取ってたでしょ、途中から途中までやけど。キツネ5号さん抽選日月曜日木曜日の発売は午後6時30分までです。6時半でしょ、そうそうそう、6時半のはずなのよ。6時回っても買えてたもん。でも6時半回ったらなんか売り場によっては買えなかったことがあるから、多分だから曜日によって違ったよな。キツネ4号さんなんで競馬配信しないの、バカなの。だからちゃんとツイッターで上げといたでしょ、結果を君たちに分かりやすくね。2万馬券取ってたでしょ、2万馬券203.3倍取ってたでしょ。しかも生まれんの203.3倍よね、生まれんで 203.3倍取ったのよ。ああねえ、キツネ2号さん、北さんに100万円はいつ北さんおらんやろ、もう北さんおらんがな、返せ100万、返せ100万返せ。ここ絶対売り場ありそうな雰囲気やのにないのよね、ここね、不思議よねこれ。めっちゃ売り場ありそうでしょ、でんでんタウンの中って。なんかもう、なんやったらもうロト6の売り場4軒ぐらいあってもおかしくないんちゃうぐらい。キツネ4号さんリベンジ JC 秋にやろう、してんのにね、宝くじ売り場ないのよね、ここの中に。不思議と、レイカハハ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 、あの彼の YouTube をね上げてる人がアイテム投げてんのよ。彼の YouTube を上げることによってね、あの YouTube からお金もらえるでしょ。キツネ4号3囲0の後陣ね、その分の何割かだけね、あのアイテムで投げてんのよ。で、あの山崎さんとかね、うん、あと誰だ
あのそのなんだカッパとかね、あと誰だね、いろんな人のあの YouTube 上げてるでしょ、同じアカウントで、一つのアカウントでニコ生なんとかみたいなまとめみたいなんで、それで得た広告収入の中からアイテム投げて、あのまたお願いしますよみたいな、盛り上げてくださいよみたいなね、でまた盛り上がったまた YouTube が再生されてまたっていうね、きっとそういう仕組みなんじゃない、分からんけど適当に言ったけど、俺ならそうするかなと思って自分ならそうするかなみたいな、適当に言ったけど、キツネ4号さん個人の動画は誰も転用しません、そうだから自分で使ってるじゃない、だからね、自分で自分のアカウントに上げてね、自分で広告収入もらってるからね、手数料も抜かれなくていいでしょ全然、ただあの編集もできなければね、テロップも入れないから再生も全然上がんないけども、ちょっとテロップぐらいつけるようにしようかな、次から編集しようかな、 YouTube 用にこの動画編集したろうかな、編集して動画上げて、もうほんまもんの YouTuber したろうかな、僕 YouTuber なんすよって言うたろうかな、そんなまだ広告収入一度たりとも振り込まれた、狐二号さん1万円ドット5万円ドット10万円運命の分かれ道、1万円ごめん10万円運命の分かれ道、狐四号さんかわいい声でボクチョンテレビはよ録音制それいるな、狐三号さん見せ場ないな、見せ場はない、見せ場なんかいつもない、かわいい声で言うと、かわいい声な、かわいい声がかわいいで言うと、レイカがかわいかったな、レイカもかわいいか、レイカの声が一番かわいかったかもな、ちょっとももちゃん録音して送ってくれへんかな、データ絶対送ってくれへん、こんなこと言うてたらあんだけディスといて、今さら狐二号さん、霊活気オフ会はいつ？ないわ、もう。ナンバの交差点は、ナンバって NANBA なんやな。何 NAMBA のナンバー、 NMB のナンバーっていうのはどこにあんの、この差は何なの、 NANBA のナンバーと NAMBA のナンバーはどうちゃうの、どういうシステムこれ、機材いつまでこれ工事すんだよな、キツネ4号さん自分でググれ死ねググってくれたらいいじゃないのよ、そんな運転中なんだから、それぐらいググってくれたっていいんじゃないの、別に。